や待ていらっしゃいませ。あ、これはお殿様。今日はどういった焚き火台をご所望ですか？うちは良いものを、たくさん取り揃えていますよ。おお、なんという変わり身の速さや。しかし、先ほどの行い、しっかりと、覚えておるからな。しつこい殿様だな。まだ何か申しておるな。滅相もございません。ところでどんな焚き火台がよろしいですか？実は家臣の皆様より、みんなで使えるサイズの焚き火台が、欲しいですと申し出があってな。何か良いものがないかと、探しに参ったのじゃ。なるほど。てっきり私を追ってきたのかと思えば、それなりに理由はあったのですね。よも殿様じゃ。そこまで時間を持て余しておらんわ。よい、それならば良いものがございますぞ。パキンドラジョイとは言わないんじゃないか？お気になさらず、こちらの、スノーピークの焚き火台 L はいかがでしょうか？ほう、なんじゃ？その焚き火台は、日本最大級の、アウトドアメーカーのスノーピークが発売している、名品と言われる焚き火台です。ほう、なかなかの評価よのう。で、家臣の皆様に喜んで使ってもらえるものなのか？家臣のことを皆様と呼ぶんですね。当然じゃ。家臣の皆様のおかげで、世の国は平和になっておる。意外と名君。意外とはなんじゃ。それより早く、続きの説明をせよ。失礼しました。この焚き火台 L は、使っている時の大きさが45センチ ×45 センチくらいで、大きめの焚き火を楽しむことができ、冬の寒い時にもしっかりと暖かくなり、4人から6人くらいでも、火を囲むことができます。またこれだけの大きさがあれば、たっぷりの調理スペースが確保できます。勢いがあるので、トライポットを使って上から吊るしても、調理スペースを増やすことができます。ほうほう。それは良い。いつもと申してくれる家臣の皆様にも、日に当たって暖を取らせることもできるし、同時に食事を作れるということはありがたい。ですがこの焚き火台、少し評判が悪い点がありまして、重量が 5.5 キロとずっしり重く、持ち運びが不便という声もあります。しかし、この重さのおかげで焚き火台が安定して、大きな薪を安心して使えるというメリットもあります。周りで薪を乾かしながら、順次補給したい時にも、この安定感は大きな安心を生みますよ。意味のある重さとなっています。なるほどのう。確かに人数が多い時には良さそうじゃ。良い品を扱っておるな。もったいなきお言葉です。よし。ではお題は、城まで取りに参れよ。え？そなたを追ってきたため、刀しか持っておらんのじゃ。許せよ。ではまた城で会おう。さらばじゃ。